うもチャックバスです。今私は42丁目グランドセントラル駅のそばに来ております。で今後ろのベストグランドセントラルを宿泊しようと思っています。これからねチェックインしていきますので行きたいと思います。それでは行きます。ザ・ウェスティンって書いてありますね。はい。ヨウタ・ヒライ。それでは無事チェックインすることができました。今回は37階ですね。ちょっと部屋番号見ますね。37階の流行室です。では行ってみたいと思います。私はまだ入ってないんで行きたいと思います。広い。こちらはですねグランドセントラル駅っていう42丁目のねニューヨークでもタイムズスクエアとかの近くのホテルなんで、あんまりね期待してなかったんですけど、思った以上に広いですね。デスクもちゃんとあります。で、わーすごい、見えますかね。部屋からクライスラービルまで見えますね。これはいいんじゃないでしょうか。で部屋はこんな感じです。で、あ、ここ今回のホテルに、ね、ちゃんとコーヒーマシンがありますね。昨日まで泊まってた JW マリオットはコーヒーマシンがなかったのでね、ちょっとびっくりでした。でこちらがのごとくのやつですね。動かしたらお金取られます系のやつですね。で、こちらがクローゼットですね。ちょっと暗いですね。電気のですね。で、金庫と。バスルームですね。よいしょ。こんな感じですね。石鹸とボディーローションとあとタオル類ですね。よいしょ。バスローブがありますね。よいしょ。で、こちらはシャンプー、ホワイトティー。これはウェスティンのあれなんですかね。こんな感じとなっていますね。バスタブはリクエストしました。まあ、部屋はこんな感じですかね。はい。いかがですか？こちらの部屋。ちょっとグランドセンターの近くだということで、全然期待してなかったのにこんな広い部屋で正直びっくりしてます。ここのね、ソファールームがあるっていうのはね、びっくりしました。ベッドだけかと思ってたんで。それではね、ここに一泊宿泊したいと思います。で残念ながらね、このホテルにはクラブラウンジがねありませんので、
これが朝食券ですね。明日の朝の朝食です。でこれがニューヨークのホテル絶対でディスティネーションフィーっていう、お金を25ドル分払って25ドル分の利用ができますよということで、まあここのレストランとかでね25ドル分このチケットで支払いができるっていうものですね。まあこんな感じですかね。まあコーヒーマシンがあるのはいいですね。でも残念ながらお水もないんですね。ないですね。もしかしたら夕方以降に配られるのかもしれないですね。前回の JW マリオットもですね、ないなと思ってたら夕方置かれてたりしたんで、もしかしたら後から来るのかもしれないですね、はい、それではここに一泊滞在します。こちら今ホテル部屋からなんですけども、クライスラービルがね部屋から見えるんですよね。いやこれはウェスティンホテルすごいですね。これはありがたいです。で夜のクライスラービルはとても綺麗ですね。おはようございます。今日が3日目の朝ですね。今からね、今ちょうど朝の7時半ぐらいなんですけども、これからね朝食食べに行きたいと思います。朝のニューヨークはこんな感じです。いやニューヨークらしくていいですね。それでは行ってみたいと思います。フロントはこんな感じです。左側にギフトショップもあります。朝食会場となっていて、7時半なんですけど残念ながら並んでますね。これはびっくり。並んでいる。もうちょっとどうにかした方がいいんじゃないかっていうぐらいキャプティオーバーですね。
れて食べれるっていうのは本当に最高です。でもここはね、朝食にサラダみたいなものはないんですよね。ちょっと道路線だけは残念ですね。トマトとかそういうものだけでもあったらいいなと思いますけど、本当にまあ、朝食はね、こんな感じで軽く食べて、またね、観光に出かけようと思います。ウェスティングランドホテルの横です。残念ながらそんなに高級感にあふれてるっていうよりかは、どっちかというと、まあ、ニューヨークのホテルっていう感じですかね。ウェスティングランドセントラルにも、ジムがついてて、ね、こういう感じで24時間やっております。で、ルームキーをね、ここにかざして利用するっていう感じですね。まあ、こんな感じで、まあ、ある程度スペースですけどトレーニングすることができますね。で、お水とおしぼりとリンゴが無料でいただけるみたいですね。それではですね、今午後の3時半になりましたので、チェックアウトしていきたいと思います。プラチナエリートということで、今回4時までのね、レイトチェックアウトが利用できました。それではチェックアウトしていきます。無事チェックアウトすることができました。今回このウェスティングランドセントラルなんですけども、ディスネージョンフィーっていうね、滞在に確実に30ドルか35ドルぐらい取られるものがあって、まあ、それをね、今回バーで消化したんですけども、その料金がね、最初に来た請求書に入ってなくて、まあ、引かれてなかったっていうことなんですよね。まあ、それを、最後チェックアウトで指摘したら、その分がマイナスになったっていう感じでした。これからね、ニューヨークの、マリオット系泊まる場合はですね、最後に言わないとね、請求書見せてこないところもあるんで、最初 E メールで送るねって言われるだけだったんで、そういう意味ではね、ちょっと気をつけた方がいいかもしれないですね。最後に絶対に見るようにしましょう。で、あとですね、このウェスティングランドセントラルなんですけども、残念ながらね、あんまり店員さんの態度があんまり良くなかったですね。最後の方もですね、すごい面倒くさそうに対応されたんで、ちょっと残念な部分ではありました。まあ、今回の動画が役に立った方はいいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。